俺の名前は須藤啓太。そこそこいい会社でサラリーマンをしている。会社を選んだ理由は単純で、給料が良かったから。俺には金銭的な援助をしたい相手がいたのだ。その相手とは、亡き兄の忘れ形見。密かに思いを寄せる彼女を支えられたら、それで良かったのだが、思いがけない展開により、運命の歯車が回り始めるのだった。兄貴が罪深いことをした。新しいものを好む一方で、古き良きものを尊重した兄貴。明るく活動的で、常に人の輪の中心にいた。誰に対しても公平を貫き、行く先々で慕われた。6歳年上の兄貴の背中が、俺にはいつだって偉大に見えた。そんな兄貴が、ある日突然、この世からいなくなってしまった。永遠の愛を誓った、美しい伴侶を残して。姉さん、煙、窓から煙が出てるよ。ねえ、大丈夫？6世帯入れば満室の、こじんまりとした賃貸アパート。俺は隣室の扉を叩いた。ベランダに続く窓越しに、不穏に濁った煙を見つけたのは朝方のこと。俺は朝飯を済ませ、ネクタイを締めているところだった。こちらの焦りとは真逆に、やけにのんびりと扉が開く。へらっとした笑顔の技師が現れた。おはよう、ケイちゃん。どうしたの？朝からそんなに慌てちゃって。慌てるだろう、そりゃ。煙が出てるんだってば。ん、魚臭い。ああ、お魚焼いてたんだった。朝ごはん用の。技師は青ざめたかと思うと、バタバタと室内に戻った。俺もその後を追う。台所に入ると、焼け網の上から煙がもくもくと上がっている。換気扇から外に漏れた煙が、俺の部屋の前を漂っているようだ。キャッ！どうしよう！トイレで本を読んでる間にこんなことに。魚を火にかけたまま、トイレで本を読んだらダメ。炎が上がっていなかったことが幸いだ。俺は素早くコンロの火を止めた。焼け網の柄を掴んでシンクに投入する。上から水道水をかけると蒸発する音を立て、やがて煙は白色に変わった。もう、姉さん勘弁してよ。他の住人に通報でもされたら、ここに住めなくなるかもしれないんだからさ。ごめんなさい。兄貴の奥さん、つまり俺にとって義理の姉である愛子さん。エクボがチャームポイントの美人なのだが、とにかく手がかかる。おっちょこちょいだし、大事に育てられてきたようで、物を知らないのだ。俺が大学進学のために実家を出ようとした時、自宅の隣に住んでくれないかと言ってきたのは兄貴だった。兄貴はその前年に、高校の同級生だった愛子さんと結婚。アパートで新しい生活を始めていた。愛子を一人にしておくのが怖いんだよ。啓太が隣に住んでくれたら安心なんだよな。俺が出張とかで留守の時、愛子の面倒を見てやってくれないか。俺はその申し出を受け入れた。家賃を半分援助するからと言われたことが、その理由の一つ。あとは、実を言うと俺は、以前から愛子さんに惹かれてもいた。それは、交際中の彼女を、兄貴から紹介された時。啓太くん、あは、陽ちゃんを子供にしたみたいで可愛い。これからよろしくね。あ、そうだ。自己紹介が窓だった。私、愛子です。思ったことをそのまま言葉にする彼女。無邪気さと屈託のない笑顔にすぐに心を奪われた。当然のことながら、兄貴にも本人にも言えるわけがない。しかし、芽生えた恋の葬り方もわからず。だから、兄貴の申し出は内心嬉しかった。奪おうなんて大それたことは考えていなかった。愛子さんが兄貴を心から愛していることは知っている。ただ近くにいられたら、それでよかったのだ。それなのに、結婚から2年後、兄貴はあっけなく行ってしまった。道路に寝転がっていた酔っ払いを助けようとして、自分が車に轢かれた。葬式の最中、俺は心の中で兄貴に怒鳴った。何をやっているんだよ、バカ野郎。泣き崩れる愛子さんを、俺たちを一体どうするつもりなんだ。それから2年、
日にち薬とはよく言ったものだと感心する。抜け殻のようだった愛子さんだったが、時間が経つにつれ落ち着いた。タンポポのような柔らかい笑顔を取り戻し、仕事も再開。俺は大学を卒業し会社員に。それでも変わらず隣の部屋に住み続けていた。愛子さんが心配だったことはもちろんだが、兄貴が援助してくれた分を俺が返す番だと思ったからだ。何年経っても彼女はいい意味でちっとも変わらない。しょんぼりしながら台所を片付ける様子が可愛らしかった。まあ大事にならなくてよかったよ。俺会社に行くから。あ、そうだ、ちょうどいいや。愛子さん、これ今月の分。俺は尻のポケットから封筒を取り出した。中には現金が入っている。にわかに彼女の表情が曇った。ケイちゃん、もういいよ。私だって働いてるし、絵本作家としてはまだ駆け出したけど、2軒分の家賃なんて、ケイちゃんの生活が大変になっちゃうよ。俺が彼女の家の分の家賃を支払い始めて半年経っていた。彼女は毎回すんなりとは受け取らない。何のために俺がいい会社に入ったと思ってんの？俺は兄貴に恩返ししたいんだよ。どうせ俺は使うところないし、黙って受け取って。押し付けるように私、俺は会社へと向かった。そんな関係が永遠に続くとは考えていなかった。俺が新しい家族を迎えれば、さすがに援助し続けることは難しい。愛子さんが隣から出ていく可能性だってある。だけどそれまでは、彼女の近くにいて助けてあげたかった。しかし、状況が一変する運命の時が実は間近に迫っていたようだ。週末、昼近くまで寝ていた俺を起こしたのは、けたたましいノックの音、それと愛子さんの切羽詰まった声だった。ケイちゃん、大変、私ここを出ていかないといけない。おお。俺は飛び起き、寝巻きのままで玄関へすっ飛んでいった。ドアを開けると、半泣きの愛子さんが飛び込んでくる。手に封書を握って、彼女は訴えてきた。更新のね、契約がされてないんだって。満了日を過ぎたとかのお知らせが来て。どうしよう、ケイちゃん。私追い出されちゃうの？どうしよう。ちょっと落ち着いて。そのお知らせ、俺にも見せて。大家からの封書。技師の言う通り、内容はアパートからの退去通告だ。理由は彼女の契約違反となっていた。賃貸物件の多くは2年ごとに更新の手続きが必要になる。満了日までに更新契約書、そして更新料を大家に納めなければならない。とはいえ、うっかり忘れたからって即退去とはならないはず。嫌な予感を覚えつつも、俺は確認のために尋ねた。ねえ、姉さん、更新の満了日が来るよってお知らせは来た。いや、このお知らせの前にさ、普通遅くとも3ヶ月前までには来ると思うんだけど。え？かなり前に大家さんから何か来てたような気も。それって捨てちゃダメなやつ？その前に更新とか満了日って何？俺はうめくような声を上げながら膝から崩れ落ちた。どうやら生活に関わる諸々の手続きは兄貴が全てになっていたようだ。2年後にはまた自分が更新するつもりでいたのだろう。満了日の通知については間違いなく届いていたに違いない。彼女のことだから、おそらくよく確かめもせずに捨ててしまったのだ。しかも俺たちが暮らすアパートの大家は少し気難しい初老の男性。前もって知らせたのに手続きされていないと知り、激高したに違いなかった。何も知らない愛子さんでは謝罪はできても説得は無理だろう。そうかと言って、俺のような赤像が出て行っても、余計に話がこじれそうだ。俺は突っ伏したまま、更新と満了日について簡単に説明する。それから謝った。俺も悪かったんだ。姉さんの性格多少は知ってるんだからさ。自分の分の通知が来た時に、ついでに確認すればよかったんだよ。ごめん。いやだ、違うよ。私がアンポンタンなのが悪いんだよ。ごめんね。でもどうしよう。こんなに急に他に住むところなんて。間が悪かった。愛子さんの両親は結婚式の直後に海外に転居している。彼女の父親は
商社の支社長であり、ずっと単身赴任していたのだ。俺の実家に一時的に置いてもらうことも考えたが、夫である兄貴はいない。肩身の狭い思いをさせてしまうと思うと言い出せなかった。かくなる上は、姉さん、少しの間だけ俺の家に住む。次の住まいが見つかるまで。提案してみたものの、顔を上げられなかった。俺は彼女と血がつながっていない。同居なんて無理だと憤っているかもしれない。だけど大切な義士を路頭に迷わせるわけにもいかなかった。え、いいの？驚きつつも安堵する声が聞こえてきて、俺ははっと顔を上げる。愛子さんが泣きそうな顔で笑っていた。よかった、道端で寝るしかないのかと思った。そんなのご近所の迷惑だもんね。ケイちゃんとも離れたくなかったし、本当安心した。セリフの後半は俺を有頂天にさせかけたが、すぐに考え直す。彼女にとっては俺はあくまで弟、家族が離れ離れになるのは寂しい、そんな思いで吐かれた言葉だろう。でもそれでいい。弟でいる限り俺は彼女のそばにいられる。姉さんの荷物今日中に運び込もう。俺も手伝うからさ、後のことはそれから考えよう。その日から俺たちは一緒に暮らすことに。アパートの間取りはどの部屋も同じ。台所と浴室、トイレの他に和室が二間ある。俺は一間しか使っていなかったので、もう一間を義士の部屋にした。いざ運び込んでみると荷物はやけに少ない。どうしてだろうと思えば、兄貴のものが一切ないことに気がついた。そういえば葬式の後、実家に兄貴の私物が送られてきたと母親が言っていたのを思い出した。愛子さんが送ったのだ。兄貴の私物を見るのが辛いと言っていたらしい。未だ兄貴の形見を受け入れられない彼女、それは兄貴への愛が変わっていないことの証だと思った。その時ふと疑問が湧いた。俺のことはどうなのだろう。愛子さん自身がかつて驚いていたくらい兄貴とそっくりな俺、俺の存在は彼女に兄貴を思い出させているのではないだろうか。そう考えると急に同居の提案が酷なものに思えてきた。姉さん、俺。荷物の整理を始めていた彼女は手を止めて首をかしげた。その仕草が愛おしく、不用意に傷つけたくない思いが勝ってしまう。いや、あのさ、新しい部屋を契約するときは言ってよ。俺も同席する。隣の部屋を契約し直すならそれでもいいし、ほとぼりが冷めれば大丈夫なんじゃない？わざわざ笑顔を曇らせたくない。彼女が本当に俺に兄貴の面影を見ているとして、それを言葉にすることで彼女が離れていってしまうことも怖かった。愛子さんは笑顔を浮かべる。その表情が心なしか悲しそうに見えた。ありがとう。いつも本当にありがとうね、ケイちゃん。いや、ずっと世話になってきたのは俺の方だから。義士と同居を始めたことで当たり前だが、俺の生活は大きく変わった。食事の用意は愛子さんがやってくれる。それまではスーパーの出来合いかカップラーメンで済ませていた。時折愛子さんが差し入れを持ってきてくれていたが、3日に1回程度。たまに塩と砂糖を間違えて異次元の味わいになることもあるが、やっぱり温かい手料理は最高だ。ただ掃除や洗濯はちょっと苦手なようだ。洗濯を任せるとなぜか毎回靴下の片方が行方不明になる。掃除機をかけるのも多分俺の方がうまい。だから料理以外の家事は俺が担当することにした。え、それじゃあケイちゃんの負担の方が大きいよ。ケイちゃんお仕事して生活費まで出してくれてるのに。姉さんだって仕事してるだろう。金のことはいいんだよ。姉さんが稼いだ分は先のことに使うために貯金しておきなよ。俺がきっぱり言うと、彼女は唇を尖らせて黙った。愛子さんも兄貴と同じく公平さを大切にしたいのだろう。その気持ちだけで十分。それに彼女の笑顔や声、姿は俺の力の源になっている。本人が知らないだけでちゃんと重要な役割を担っているのだから。そう、同居前と比べて俺の生活には格段に張りが出た。休日なんてほとんど寝て過ごしていたのに、愛子さんと何を話そうかと考えると
ウキウキして早起きしてしまうのだ。兄貴もおそらくこんな幸せな気持ちだったのだろう。いつまでもこんな生活が続いたらいいのに。もちろんそんな願いが叶うはずもない。それどころか予想もしなかった形で突然終わりを迎えたのだ。同居を始めてから3ヶ月、連休前の最後の平日の夜のことだ。俺が仕事から帰ってくると愛子さんが玄関まで出迎えてくれた。おかえりなさい、ケイちゃん。お疲れ様。あのね、今晩どうかな。え、どうしたの急に。ちょっとさ、相談があって。相談？その響きは俺の胸の中にざわめきを呼んだ。うん、ほら、新しい住まいのこと。ケイちゃん、前に新しく部屋を借りるときには契約に同席してくれるって言ったでしょ。目の前が暗くなったような気がした。とうとうこの日が来た。いつか訪れると分かっていたつもりだったが、動機が収まらない。そうか、そうだよな。いつまでもこんなところにいられないよな。なんだか長くお世話になっちゃってごめんね。それでとりあえずケイちゃんの都合とか細かいことを相談したくて。ああ、うん、分かった、いいよ。よかった。それじゃあご飯食べた後にケイちゃんの部屋に行くね。その夜、夕飯に何を食べたのかまるで覚えていない。向かい合う愛子さんと何を話したのかも。俺は義理の弟、義士が新しい一歩を踏み出そうとしているならそれを祝福するべきだ。悲しんだり間違っても引き止めたりしてはいけない。俺はそんな立場にないのだから。約束通り後片付けを済ませた後で彼女は俺の部屋にやってきた。風呂も済ませたようだ。俺に近づいた彼女からは石鹸の澄んだ香りが漂った。俺は平静を装って切り出した。それで引っ越し先の目星い場所は決めてあるの？できれば近い場所がいいと願いながら尋ねる。愛子さんは言いづらそうに口を開いた。うん、っていうかね、実はもう契約を済ませちゃったんだ。ケイちゃんに迷惑かけたくなくて頑張ってみたの。衝撃的な言葉。俺はとっさに声が出なかった。本来なら頼りない義士の成長を喜ぶところなのだろう。しかし本音は弟でいたくない俺には無理な話。とにかくショックでたまらなかった。だからね、ケイちゃんに相談したいのは引っ越しのこと。今週末にはここを出ようと思って。ケイちゃんの都合が良ければ少し手伝ってもらえたらって。今週末？それって明後日じゃないか。愛子さんは困ったように笑顔を歪める。うん、急で申し訳ないんだけど、予定があるならそっちを優先してもらって大丈夫だよ。ただその時は合鍵をどこに置いておけばいいかとか。予定なんかないよ。彼女が俺の家に来てから俺の予定はずっと愛子さん次第だった。その愛子さんがいなくなる、太陽が昇らなくなると聞いたような気分だった。よかった。新しい住所とか連絡先とかは落ち着いたら教えるね。今まで本当にありがとう。ケイちゃんが私の弟で本当によかったよ。弟？そうだよな。俺は自嘲気味に笑った後でぐっと口元を引き結ぶ。同時に心を切り替えた。こちらこそいろいろとありがとう。俺も愛子さんが姉さんでよかった。何かあったら呼んで、すぐに駆けつける。喉元まで出かかった言葉は寸前で飲み込んだ。彼女はやっぱり俺の姿を見ることが辛かったのかもしれない。だから俺の言うべきことは一つ。元気でね、姉さん。うん、ケイちゃんも。翌日、朝から二人で荷物をまとめた。少なかった荷物は俺と暮らし始めたことでいくらか増えた。それでも荷造りはあっという間だ。そして日曜日、愛子さんは出て行った。最後に合鍵と封筒を俺に渡して。これ少ないけどお世話になったお礼、生活費の足しにしてね。あ、
こんなのいらないよ。彼女が差し出した封筒は厚みがあった。突き返そうとしたのに、今度は頑なに受け取ってくれなかった。じゃあね、ケイちゃん。最後の最後まで、彼女は柔らかい笑顔を崩さなかった。愛子さんが去った後、俺は自分の部屋に戻り、ただぼんやりとしていた。封筒は小さなテーブルの上に放置し、開ける気にならない。新しい住所と連絡先を教えると言っていたが、方便なような気がした。俺はもう、二度と愛子さんに会えないのかもしれない。その時、かすかな物音がした。ビクッとして振り向くと、封筒に写真立てが覆いかぶさっている。それは兄貴と一緒に写った写真。俺が大学に合格した際、愛子さんに撮ってもらったものだ。棚の上に飾ってあったはずだが、勝手に落ちたのか。俺はそっと写真立てを手に取る。ついでのように封筒も掴んで、ため息をつきつつ開けてみた。すると、中には一万円札が数枚と手紙。ケイちゃんへ。今まで本当にありがとう。ヨウちゃんが旅立ってしまった時、私はこの世の終わりだって思った。立ち直れたのはケイちゃんのおかげ。アパートを追い出された時も、ケイちゃんは私を助けてくれた。ケイちゃんは私のスーパーマンだよ。そこまで読んで、俺はつい笑みを漏らしてしまった。スーパーマンだという言い方が、とても愛子さんらしい。でも、私はどんどん辛くなっちゃったの。だって、私はケイちゃんのお兄さんのお嫁さんだから。私はケイちゃんと過ごす時間がとても好きでした。それはヨウちゃんの弟だからで、一番辛い時に近くにいてくれた人だからかなって思ってた。だけど、だんだんとそうじゃないなって気づいたんだ。でもケイちゃんにとっては、私は義理のお姉さん。しかも6歳も上。こんな気持ちは迷惑に決まってるから、さよならするね。幸せになってね。それは、別れの手紙というよりも、ラブレターだった。俺たちは両思いだったのだと、その時に初めて知った。俺が愛子さんの気持ちを迷惑だって、そんなわけがないのにどうして、そこでハッと思い当たる。俺が新しい住まいの契約について口にした時、愛子さんはどこか寂しそうだった。まさか俺が彼女を追い出したがっていると誤解したのでは。いや、誤解されても仕方がない。俺は自分の気持ちを言葉にして伝えていなかった。写真の中で笑う兄貴を見る。きっと兄貴は許してくれているのだ。そして背中を押してくれた。俺は家を飛び出した。愛子さんはタクシーを呼んでいなかったはず。そうなると、徒歩かバスで駅に向かった可能性が高い。間に合うかわからないが、がむしゃらに走った。すると、5分もしないうちに見覚えのある姿が。泣きそうな顔で、公衆電話の受話器を握っている女性。それは紛れもなく、愛子さんだった。俺は駆け寄って、ボックスの扉を開く。彼女は俺の顔を見るなり、顔を真っ赤にして泣き出した。ケイちゃん、間違えちゃった。引っ越しの日、来週だった。はあ。俺はその場にしゃがみ込みそうになる。しかしなんとか気を取り直しながら、本当にもう、こんな手のかかる人、俺にしか面倒を見きれないでしょうが。ケイちゃん。6歳上だとか、兄貴の嫁さんだったとか、そんなの好きになったら関係ない。俺は愛子さんが好きだ。ずっと、ずっと言いたかった。愛子さんが手を離し、受話器がぶら下がる。本当？本当に？私もケイちゃんが大好きだよ。一緒に帰ろう。二人の家に。大家だか不動産屋だかには申し訳ないが、契約は破棄してもらえばいい。別々に暮らすための部屋など、俺たちにはもう必要ないのだから。一年後、兄貴の命日に、俺たちはひっそりと席を入れた。愛子さんは相変わらずで、俺はサポートに奔走する前にした。しかしながら、そんな日々がまた愛おしい。未来のことは誰にもわからない。だから後悔しないように、一日一日を慈しむように生きたい。そのことを教えてくれたのも兄貴だ。いつになっても、俺は兄貴を超えられそうにない。高い空から、俺と愛子さんを見守っていてくれ。
そしていつか再会した時は3人でいろんな話をしよう。それまでまたな、兄貴。これが俺たちの馴れ初めです。ご視聴ありがとうございました。今回の2人の馴れ初めはいかがでしたか？良かったと感じた視聴者様は今すぐ画面下のチャンネル登録と通知用ベルマークを押してください。新しく投稿された動画をいち早くお楽しみいただけます。またいいねや馴れ初め最高とコメントしていただけると励みになります。他にも素敵な馴れ初め動画がたくさんあるので、よかったらもう一本見ていってくださいね。